源の慶神と、鬼原行神は、平安時代後期の公家、家人。宇田玄寺、県中納言、源、道方の六夫。神は、聖二位、大納言。桂大納言とゴース。小倉百人一種では大納言京神。三河盆森、行部昭遊、左馬頭、小納言などを経て、公平三年宇宙弁に任ぜられ、以後、蔵人頭などを経て、 自略三年三義として苦行に列。自略四年県伊予言盛り、自略五年十三位、東宮県大部、延久二年県大倉卿、延久三年生三位、延久四年左大弁、延久五年県張間言盛延久六年皇后宮県大部、県影湯長官、上宝二年県中納言、上宝四年生二位、上略五年県民部卿、英宝三年六十九歳で、 県大納言に進み、県広報宮大部。漢字5年大納言、漢字8年打財言の措置に任命され、翌過報2年現地に傾向し、聖徳元年打財府で没している。82歳。しか、還元に引いて、夕食後日にも通じ、その他芸多才は、藤原金藤に比較された。長久2年の、有古内親王加名書歌合わせをはじめとして、 多くの歌合わせに参加している。当大一の歌人とされたが、敬信を差し置いて、藤原道都氏が先週した五周和歌集に対して、五周移問答、南五周移を表して、これを批判した。五周和歌集以下の直線和歌集に87首が、日衆歌集に、共戦集、日記に、そつきがある。大ゴ言共心に関するカテゴリー。ありがとうございます。